皆さんこんにちは、ビーレジェンドセメラです。ビーレジェンドから新フレーバーが登場となります。その名も香ばしピーナッツチョコ風味。一体ね、激うまチョコ風味とどれぐらいね違うのかっていうのをレビューをしていきたいと思います。香ばしピーナッツチョコ風味、ご購入いただくとこちらのねスプーンが付属してまいります。こちらのねスプーン擦り切っていただくとパウダーがね 30g 計量できるようになっておりまして、これをねお水に溶いて飲んでいただくことでタンパク質がね 20g 取れる設計になっておりますので、こちらご活用ください。じゃあ開封します。よいしょ。お、パウダーはねこんな感じですね。見えますかね。匂いの感じも激うまチョコとそこまでね変わらないのかなっていうような印象です。非常に美味しそうですね。で本日ねシェーカーの方に水をね 200ml 入れてきております。商品の裏面の方には 150ml から 300ml の水書いてあるんですけど、まあこの辺ねお客様のねお好みで調整してみてください。濃く飲みたいかなっていう方は水を少なくして、飲んだ時に自分には味が濃いかなと思う方は少しね水の量を増やしてあげるといいと思います。擦り切ってみてきます。よいしょ。すごく綺麗にね溶けましたね。本当に力入れてないんですけどね、泡立ちもダマもできずに綺麗に溶けました。さすがねビーレジェンドですね。お、激うまチョコと違うところは、水にね溶かすといいピーナッツの香りとチョコが混ざったような香りがしっかり感じることができます。もうむちゃくちゃ美味しそうです。いただきます。めっちゃうまい。ピーナッツがねしっかり感じれますね。激うまチョコってチョコレートフレーバーの中でも結構さっぱり飲める部類のねチョコレートフレーバーだと思うんですけど、香ばしピーナッツチョコ風味はもう少し激うまチョコより甘い感じがあって、でその後にねしっかりピーナッツの香りが鼻から抜けていく感じで、ピーナッツチョコを食べてる感じに近いですね。めちゃくちゃ美味しいですね。激うまチョコ普段飲んでる方からすると少しちょっと甘いかなって思ってもらったら分かりやすいかもしれないですね。ただそこまで嫌味な甘さじゃなくて、まあ、その後にしっかりこうピーナッツを感じることができるんで、本当にまるでピーナッツチョコを食べてるような感じに感じていただけるのではないかと思います。見事にピーナッツチョコを再現できているのではないでしょうか。めちゃくちゃ美味しいですね。ちょっとあの激うまチョコ風味も冷や汗をかいてるぐらい美味しいかもしれないですね。このねフレーバーちょっと今回もね数量限定なんでね、ぜひねお早めにね試してみてください。こちらのね栄養成分表示ですね。1食 30g あたりエネルギーが 117.3kcal、 タンパク質が 20.8g、 脂質が 1.7g、 炭水化物が 4.8g、 食塩相当量 0.3g、 ビタミン C45.0mg、 ビタミン B61.0mg となります。これね今水で飲んだんですけど、しっかりとピーナッツチョコを感じることができたんですけど、牛乳で飲んだらもっとまろやかになって美味しいかなと思いますし、まあ、個人的にね結構原料とかで考えられてる方とかであれば、アーモンドミルクのあのカロリー控えめのやつがあるんですけども、それとかで割ってあげるとねカロリー控えめでよりねまろやかに飲んでいただけると思うんで、まあ、そういった飲み方もね非常におすすめです。あとねカップケーキとか作ってる方なんかにもね応用しやすいフレーバーになってるかと思います。ほんと使い方はね様々あるかと思います。ただねちょっと数量限定のフレーバーなんで、ぜひお早めにね手に入れていろいろね試して飲んでみていただければ嬉しいです。で商品詳細につきましては動画概要欄に URL を貼っておきますんで、そちらから飛んでチェックしてみてください。それではねまた次の動画でお会いいたしましょう。さよなら。